タイ到着時に14日間の隔離検疫を必要とせずに入国できるように、そういったことを話し合っているということです。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイでワクチンパスポートというものによって隔離なしでタイに入国できるというようなことが話し合われているという話題をお話しさせていただきます。実際にワクチンを接種したからといって隔離なしで入国できる、そういうようなことが可能になるかというとなかなか難しいんじゃないかなと思うんですが、ただ各国のワクチンへの反応を見ると、ワクチンを打つことによって入国への規制緩和、そういったことを実施してくるような国が出てくるのは確実だと思うので、そういった未来のことを考える上でもタイでは今どういったことが話し合われているのか、そういったことをお話しさせていただきます。今回のポイントは、まずは1つ目、ワクチンを接種した人はタイへ隔離なしで入国できるというようなことが話し合われているということ。そしてもう一つは、昨年末からタイでコロナが広まりだしましたが、現在だんだんと落ち着きつつあります。そのタイの現状をお話しさせていただきます。今回の動画も今後の2021年の海外渡航や海外旅行、そういったことを考える上で役に立つ情報が詰まってますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか、また出入国情報とか最新情報、いろいろなことをお伝えしています。どんどん変化していく海外渡航事情、そういったものを追いかけて最新情報をお届けしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。またこちらの方に人生が変わる780日旅日記というものがあります。私が780日かけて地球をほとんど陸路で一周をした、そういった旅日記になります。こちら Amazon の Kindle で読むことができますので、概要欄にリンク貼り付けておきますので、もしよければご覧ください。それではまずはタイ PBS ワールドから2月1日の記事になります。タイの観光スポーツ省が外国人観光客をタイに呼び戻す計画を検討していて、ワクチンの接種を受けた外国人がタイ到着時に14日間の隔離検疫を必要とせずに入国できるように、そういったことを話し合っているということです。観光スポーツ省の大臣は、4月の中旬または5月から今年は500万から1000万人の外国人観光客をタイに入国することを目指しているということを明らかにしました。またタイの政府観光庁の知事は、外国人観光客をタイに引きつける、そういった方法を模索しているということです。そのアイデアの一つとしてワクチンパスポートというものを考えているということです。このワクチンパスポートを所持している人は2週間の隔離検疫を受けることなく入国ができる、そういったことを考えているということです。またマイナーインターナショナルという企業グループの会長は、次の4つの提案を含む公開書簡をタイ首相に送ると述べたということです。まず1つ目なんですが、客室乗務員、またパイロットやホテルのスタッフ、検疫施設として使用されているホテルで働くスタッフ、この人たちは医療従事者と同じように最前線の職員とみなされるべきであるため、ワクチンの接種に関しては最初の段階で接種されるべきであるということ。そして2つ目は、政府は現在契約しているワクチン開発企業、それとは別にまた他のワクチン開発企業と契約する必要がある。なぜならタイ国内でのワクチンの接種のプロセスに関してはまだ遅れている状態で、全人口に接種するには不十分だからということです。そして3つ目として、ワクチンの接種を受けた人は2週間の隔離検疫を受けることなく、国内及び海外の両方で自由に旅行ができるようになる。そして次4つ目に関してなんですが、外国人観光客の入国を許可するためにワクチンパスポートを実施する必要があり、プーケットはこのシステムを実施する最初の州である必要がある。成功すればコサムイ、サムイ島やパタヤなど他の観光に依存している地域もシステムを実施していく必要があるというような、この4つのことを政府に提案するということです。それでは次の記事になります。こちら2月1日バンコクポストからになります。タイの観光スポーツ省によると、パンデミックが世界中の観光産業を荒廃させ続けているため、タイは今年500万人の観光客を受け入れていく、それを目指していく必要があると話しているということです。これは当初予測されていた1000万人の半分になります。観光スポーツ省は現在の状況で今年500万人の観光客を引きつけることができれば、それは成功だろうと語っているということです。政府観光庁の計画によると、まずはワクチンを接種した欧米からの旅行者が早ければ3月から4月のイースター休暇に合わせてタイに到着をする。その後また他の国々でもワクチンを接種した人たちがタイに到着する、そういうような計画を考えているということです。またこのタイ国政府観光庁は他の ASEAN 諸国の観光局にも地域全体の観光を刺激するために
このワクチンパスポートモデルというものを採用するように要請する考えだということです。このワクチンパスポートというものなんですが、まだ詳細は明らかになっていないんですが、パスポートという ID とワクチンを接種したか接種していないかということの証明、これがセットになったものだということが考えられます。これは実際にアナログ的なものなのか、それともデジタルでアプリなどを使ったものなのか、それはわからないんですが、そういったものを計画しているということです。これに関しましては IATA でトラベルパスというものが現在企画されています。トラベルパスに関しては携帯のアプリなんですが、パスポート情報などの個人情報、またワクチンを接種したか接種していないか、また PCR 検査で陽性であったか陰性であったか、そういったコロナに関しての情報も一つのアプリの中に入っていて一元管理できる。そしてそれを提出することによって海外の渡航ができる、そういうようなアプリなんですが、タイとしては今このニュースを読む限りではそのトラベルパスを採用するということなのか、それとも独自にワクチンパスポートを作ってアジアだけでこのワクチンパスポートというものを使って流通させていこうというつもりなのか、どちらかはわからないんですが、海外渡航者に関して入国を許可するか許可しないか、そういったものの判断基準としてワクチンというものが重要になってくることは間違いないかと思われます。ただやはり私個人の意見としては、2週間の隔離をワクチンを接種した人たちに免除するというのはまだ時期尚早ではないかなと思いますし、タイ国政府観光庁によると、このワクチンパスポートを使うことによって ASEAN 各国をワクチンを接種した人たちは自由に出入国できるようにしようというような、そういった考えらしいんですが、少し現実味に欠けるところはあるんじゃないかなと思います。現実味があるところで言うと、例えばワクチンを接種した人は10日間の隔離期間が短縮されたりですとか、またはコロナの発生が少ない国同士では行き来ができる、そういったトラベルバブルを構築するときにワクチンパスポートを持っている人であれば自由に出入国ができますよというような一つの条件として組み込むことにより、トラベルバブルの構築が各国でやりやすくなる、そういうようなことであればまだ現実味はあるんじゃないかなと思いますが、2週間の隔離を免除していくということは少しちょっと難しいのではないかなと思ったりもします。それでは次に、現在タイでのコロナの状況はどうなのか、そちらについて見ていきたいと思います。バンコクポストから2月4日の記事になります。タイでは2月の4日、809件の新規感染者を発見しました。この新規感染者のうち796件がタイ国内で、13件が海外から入ってきた人たちから見つかったということです。このタイで見つかった新規感染者のうち751件が強制的な検査で発見された症例で、他の45件は病院などで見つかった新規感染者ということです。またこのうちなんですが、サムットサコンでの新規感染者は786件だったということです。ですのでタイ国内で発生している796件のうち786件がサムットサコンということですので、ほぼ新規感染者の発見はサムットサコンに集中してきたなというような、そういった感じがあるかと思います。また今タイに入国されているチャタローさんからタイの現状の報告をいただきました。現地の貴重な情報いつもありがとうございます。チェンマイのナイトバザールを見てきましたということです。やってるよということなので行ってみたんですが、大げさじゃなくてゴーストタウンでしたということです。またバンコクからチェンマイに行く飛行機は便数も少なく、機材もエアバス320なので満席でしたということです。これからタイに行かれる方は参考にしていただければと思います。今回はタイで今話し合われているワクチンを接種した人は2週間の隔離なしでタイに入国できる、そういった計画があるという話をさせていただきました。実際の実現に関しては様々な壁があり、今までもタイの観光庁は様々な企画、外国人をタイに迎え入れるためのそういったものを発案してきたんですが、ほとんどの計画が諦めたり、実際に実施してもうまく効力を発揮せず観光客が増加しない、そういうような状況になっているというところもあります。また 1,2 週間前ぐらいまでは今年中には1000万人の観光客を目指すというような話をしていましたが、もう今の時点で500万人の観光客が来れば成功だというような話にもなっていますので、観光庁としても現実を見るとちょっと厳しいなというような、そういったことは感じているんだと思います。今全世界でワクチン接種者が増えてきている状態です。少しずつでも海外渡航の制限が緩和されていくようになっていくといいですね。そして2021年海外に行けるような希望が少しずつ出てきて、2022年にはある程度海外に行けるように、そういうような時代になっていったらいいなと思います。
あと、これは告知になりますが、本日2月5日19時からクラブハウスというアプリで2020年旅人の集いアジア編というのをやります。クラブハウスで炭焼きと検索していただければ見つかると思いますので、もしご興味がありましたら聞きに来ていただいたり参加していただければと思います。あと、SNS を攻略するオンラインサロンを始めることにしました。人生ここからサロンということで、今月2月はメンバーのみんなでクラブハウスを楽しんでいこうと思っています。こちらのオンラインサロンに関しては月額980円で入会することができますので、詳細は概要欄にリンクを貼り付けておきますので、こちらも良ければご覧になってご興味があればご参加していただければと思います。いつも動画を見ていただいて、いいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。